皆さんこんにちは、ワナルグルイジです。では今回は、新ギレンデア坊ベリーハードチャレンジ、レベルション偶編、続きをプレイしていきたいと思います。前回は、ルナ2から、ソロモンの攻略に向けて、まあ、大攻防戦、大消耗戦、これを制して、ソロモンを陥落させることができています。今回はそのソロモンからですね、ジオン軍、宇宙要塞、アバワクに向けて出撃を行っていきます。戦時オンキルドは、カビー、ゼータガンダムですね。すでにレベル20マックス到達済みです。さらに、ジュドウ。これもね、ダブルゼータになってますが、レベル20です。では、時間を進めていきましょう。ゼータとダブルゼータに続くのが、バナージのガンダムと、ハサウェイのアレックス。これをね、続けて投入。さらに、ホワイトベース隊も解体していますので、アムロもですね、ガンダムに乗って、このアバワク攻防戦に参戦してもらおうというふうに思います。で、ちょうど今ね、ソーラーレイの話が出てますけども、ソーラーレイには注意をしながらですね、その車線上に入らないように、うまく、侵入経路をね、切り開いていきたいというふうに思います。まあ、ちなみに、基礎技術、モビルスーツ、モビルアーマー、すべての技術開発レベルはマックスに到達してますので、この後は GP01、GP02、GP03 と、最新鋭のね、ガンダムシリーズ、これの生産も行っていきたいというふうに思っています。ソロモンの制圧によって、ジオン本土防衛ライン、いよいよ、アバワク攻略作戦も提案されそうですね。早速発動してしまいましょう。報告します。ホワイトディンゴ隊が敵秘密兵器の正体を突き止めました。兵器の名はアスタロス。敵はこの生物兵器を HLV で打ち上げ、地上に散布するつもりです。このままでは危険です。ホワイトディンゴ隊に HLV の撃破を命じます。では早速、アーバーワーク攻略作戦、星1号作戦を発動させていきましょう。いよいよだな。星1号作戦を開始する。ジオン本土最終防衛ライン、宇宙要塞アーバーワークと月面都市グラナダで構成されるこの空域は、ジオンにとって最後の砦である。ソロモンを攻略した連邦軍はついにジオン本土への侵攻作戦を発動する。一方、連邦軍の第一目標ア・バウアクーには総反撃を狙うジオン軍が集結する。ジオン本土を目指す連邦軍の戦いは最大の山場を迎えようとしていた。では、ここからは、惜しみなく、ゼータ、ダブルゼータをね、戦線へと投入していきましょう。将軍、グレートデキンが和平交渉のため投降してきました。デキン皇后がか。そうか。辛いのだな、ジオンも。この和平交渉に応じるべきだろうか。さあ、和平交渉の話来てますけども、ここはですね、ノーにします。イエスにすると手術エンドになってしまいますからね。今さら和平交渉とは。今はジオンを徹底的に叩かねばならん。デギン皇后には申し訳ないが、断らせてもらう。諸軍、ジオンの新兵器ソーラレイがこの区域を狙っています。ソーラレイの被害状況をお知らせします。我が軍の艦艇の約 30% がソーラレイによって大破しました。アバワクを前にして、ギレンめ。報告します。ホワイトディンゴ隊は敵秘密兵器を搭載した HLV の破壊に成功しました。ホワイトディンゴ隊には任務の終了と通常任務への復帰を命じます。開発部より新兵器の開発が終了したと報告がありました。開発部の報告をご覧になりますか。
完全独裁体制か。これでギレンのやり方に口を出す者はいないということか。さて、それではソーラレイのダメージ出てますが、このまま、アバワクへ進行していきましょう。デギンはね、ギレンによって、まあ、幽閉されてしまったよ、というニュース流れてましたけども、まあ、ここは、ゼータガンダムとダブルゼータガンダムを使ってですね、ギレンのこもる、その宇宙要塞アバワクへと進行していきます。モビルスーツ隊はもうパワードジムとかも、まあ、量産することができている状況になってますので、まあ、ジムライトアーマーとかね、ノーマルのジムとかもまだ数としては残ってるんですけども、主力に関してはこの後、パワードジム、ジム回、まあ、そういうものに変えていこうというふうに思います。で、失ってしまったモビルスーツ隊多少ありますので、それをソロモンとルナ2、そしてジャブローで生産して、この戦線に投入していきます。では、アーバーワクに取り付きましたので、入れるユニットから入っていきます。まあ、神湯は絶対入れるとして、あとダブルゼータも入れたいですよね、やっぱりね。その他入れるユニットから侵入していきます。まあ、第一陣という形になると思うんですけども、ここでそれなりに数が入れればですね、まあ、この、第二陣、第三陣というところで、さらに数を増やせると思うので、より効率的にね、撃破していくことができるかな、というふうには思います。まあ、少し、ソーラレイの影響を受けている部分が、戦況にどう影響してくるかというところですね。ソーラレイ、それを受けて消失した 30% ユニットあると思うんですけど、まあそれを、まあ、補うべく、生産もより一層力を入れてまして、まあ、30% 以上の部隊を今ね、確保できるかなという見込みです。これもこの後のアーバーワーク、グラナダ、そして、サイド3本土。このね、決戦に向けて、きちっと整備をしていきましょう。アーバーワーク侵入しましたので、攻略戦に移行します。敵のユニット35ですね。こちらはゼータの神湯、ダブルゼータの受動。これを中心に、基地中心部は、すごい数の、チベですね、これね。あと、ザンジバル。基地中心部にはその他で言うと、どうでしょう、これ見る限り。パーフェクトジョングらしき艦影も見えますね。艦影、機影ですね。機影も見えますね。まあ幸い、これを見る限りビフザムがいなそうなので、まあまだ戦えそうかなという感じはしますね。ビフザムがいるとね、もうそれだけで、時間がいくらあっても足りないぐらい攻略に時間がかかってしまうというのがありますけどね。バナージとマフティも出します。あとは、画面の左上から入ってきているここには、アレックスにアムロが乗ってますので、このアムロも出していきましょう。まあ、本当にここはオールスターが揃った。まあ、そういう形かなと思いますね。なので、カミユ、ジュド、ハサウェイ、バナージ、そしてアムロと、まあ、5人のオールスターを揃えたこの、アーバーワク攻防戦、第1ターン目というところです。カミユとダブルゼータに関しては、エネルギー切れだけが怖いので、まあ、エネルギー切れを起こさないようにね、しっかり注意をしていきたいと思います。むしろそろそろ一回回復してもいいぐらいかな。ダブルゼータ、ゼータ、ともにね。さあ、敵も動いてきました。ここからですね。まずダブルゼータですが、どうだろう、砲撃。
E 加えるぐらいだったら、基地中心部にちょっと乗り込みますか。怖さはやっぱりありますけどね。まあ、どうしても囲まれてエネルギー切れを起こすと、本当にもったいない、使えない、まあ、そういう状態にもなってしまう可能性あるので、まあ、本当に怖いところではありますけども、僕はもう思い切って、突貫を仕掛けていきます。それに合わせて、どうだろう、ガンキャノン隊なんかもね、援護を始めていきます。アムロもちょっと危険かもしれませんが、ここは、このパーフェクトジオングに攻撃仕掛けていきましょう。セーラさんもいますしね。ここ実はエース部隊になってます。セーラさんにジョブジョブ、ハヤトにスレッガーなんかを入れてあります。これも使えば、まあ、しっかりと、まあ、戦果として、期待できるものあると思うので、購入していきましょう。アムロのパーフェクトジオング打ちです。まあ、パーフェクトジオング考えるとちょっとね、ハレックス、どうかなというのありますけど、しっかり撃破してくれましたね。キャラなしっていうとこ大きいかな。ダブルゼータはチベですね。まあ、ここもダブルゼータの火力があれば、チベ。まあ、仮にね、誰かが乗ってたとしても、格闘まで持ち込めば十分に撃沈できるかなと思います。撃沈です。ここはバナージとマフティがドズルのザンジバルを撃沈。セーラさんが攻撃。アムロもチベを攻撃。まあ、ちょっと削り切れてないかなというところですけど、第2陣、第3陣が入ってくるまでにどれだけ数減らせるかでね、この後の戦いの、まあ、しやすさ変わってきますからね。ここもケンプファーや、どうだろうな、ギャンクリーガー相手にちょっと苦戦してる感じがしますね。では、第2陣入れました。これで完全に連邦軍の方が、ユニット数では上回るという形作れましたね。引き続き、ダブルゼータ、ゼータ、このあたり中心に展開して、一気に蹴りをつけに行きましょう。セーラさんです。ギリングのチベ、これ撃沈しておきましょう。セーラさんもプロトガンダム。しかもこれマックス改造してあるので、まあそれなりのね、強さこの時点でも発揮できるユニットにはなってます。まあただギャンクリーガー、ゲルグウェーガーなんかの、まあスタック構成だと、やっぱり苦戦は必至かなとは思いますね。バナージュ・マフティが、そのギャンクリーガーを撃破しています。まあ、アレックスに乗ってるハサウェイ、ガンダムのバナージ、このあたりもね、まだまだ、この時点でも、一戦級で戦ってくれるユニットですね。お、基地中心部がガラキになりましたね。これは撤退をする、まあ、そういう動きですかね。では、ありがたく、ここは、基地中心部制圧しちゃいましょう。追撃するにもちょっとどうなんでしょうね。間に合うのか間に合わないのかっていうところありますけど、まあ追撃の構えは見せておきましょうか。はい。敵部隊はアーバーワクーから撤退を行いました。これでアーバーワクー攻略完了です。まあ、やっぱりゼータダブルゼータあるとね、なんとか攻略できるかなというところでしたね。報告します。宇宙要塞ア・バウアクーの制圧に成功しました。
ジオン本部防衛ラインの一角、ア・バオア空は連邦軍の手に落ちた。激戦の末、最終防衛ラインを突破した連邦軍の前で、ジオンの本国サイド3がその無防備な姿を現す。地球連邦に対し独立戦争を仕掛けたジオン公国、その最後の日は間近に迫っていた。宇宙要塞ソロモンおよびア・バオア空の占領によって月面基地グラナダの攻略が可能です。グラナダ攻略作戦を、はい、グラナダ攻略作戦の提案を受けましたので、次はグラナダの攻略になりますね。ただその模様はですね、次回お届けをしていきたいと思いますので、今回はここまでにさせていただきたいと思います。